ポーランド。ここでもスターリン主義の政治が労働者を暴動の寸前にまで追い込んでいました。慢性的な物資の不足と過酷な労働条件、人々は変化を望んでいました。1956年6月、ポーランド西部の町ポズナニの労働者がソビエトによるポーランド支配に抗議して立ち上がりました。このデモに対してポーランド軍の戦車が出動、銃撃で74人が死亡しました。抗議に参加した若者たちは公開裁判にかけられました。立ち上がったのが一般の労働者だったということに政府はショックを受けました。労働者は体制側が警戒していた人たちではなかったのです。いわゆる知識人でなく、政治に関わっていた人たちでもなく、本物の労働者だったことに政府は驚きました。それは強烈な一撃でした。ポズナニの暴動は反乱の気風に拍車をかけました。共産党内の改革派の一部ではソビエト軍の撤退を要求する声も上がりました。スターリン時代、民族主義者として投獄されたポーランドの指導者ゴムルカ。ポーランド共産党はソビエトに相談することなく、彼を新たな指導者に選びました。反乱を恐れたソビエト政府は軍をワルシャワに派遣。フルシチョフはゴムルカを抑え込むため自らポーランドへ飛びました。フルシチョフはおかしな振る舞いをしたので、私たちは恐れながらも面白がって見ていました。拳を振り回しながら走り回っていたんです。そして離脱などは絶対に許さないと私たちを非難しました。全くひどい態度でした。ゴムルカとフルシチョフが議論を戦わせている間に、ソビエト軍は配置についていました。アメリカは動きを見せませんでした。ゴムルカはフルシチョフとの議論に勝利しました。ワルシャワ条約機構の一員として残ることにはなりましたが、その代わり内政については大きな自由を獲得したのです。ゴムルカは国民に呼びかけました。W ciągu ubiegłych lat nagromadziło się w życiu Polski wiele zła, wiele nieprawości i bolesnych rozczarowań. Idee socjalizmu, przeniknięte duchem wolności człowieka i poszanowania praw obywatela, w praktyce ulegały głębokim wypaczeniom. Słowa...より自由で独立したポーランドを作るというゴムルカの言葉にデモは鎮静しました。ゴムルカはソビエトの元帥ジューコフと話した時のことを後年教えてくれました。ジューコフはその時酒を飲んでいたようです。
我々は3日でポーランド全土を制圧できる準備をしていたと、ジューコフはゴムルカに言ったそうです。極めて詳細なプランを立てていたのだと。これに対してゴムルカはこう聞き返しました。その場合両陣営でどれだけの死傷者が出るかという計算もあなた方のプランには入っていたのですか？